できてる腕の使い方になってるかっていうことが非常に大事になってきます。例えば肘から抜けて手首でニュルっと投げていく、こう調節していくような投げ方だと、うまく力が毎回伝わったり伝わらなかったりっていうばらつきが生じやすい動きなんですよね。なので抜けたり引っかかったりしますとか、調子のいい日は投げれますとかっていう、そういうセリフになってしまうんですよね。じゃあどういうふうな動きをすればいいかっていうと、90度のところで力を加えていくんですけど、ちょっと気持ち後ろ目から、しなりを使って後ろからリリースして、力をうまく伝えていくっていうことですね。であと手首を立てていくっていうのも一つコツです。